おはようございます。次はどこをしようかな。ドアのいつものところが腐っておる。バックドアは割と程度が良いよ。ボンネットはもう表は綺麗やもんな。ちょっと先にちょこちょこパテ打つかな。それからドアを突き上げてみようかな。ちょっとルーフをこれでみよう。動画でわかるかな。ちょっと溶けてなくて艶があるところがまだちょっと歪んでるところです。一回パテを拾ってもう一回スプレーパテをいけば終わるかな。反対は攻めて省略やな。さあ
まだパテを塗ろうかな。ここら辺がずっと低い。ここでわかるかな。削れてるとこ、削れてないとこ、パテを塗りたいと思います。そしたらドアも剥いでみますかな。ドアも剥いでみましょう。一回リムーバーした方が早いのかな。
さあドアはどのように捏造されるのでしょうか。いやどうなるでしょうか。